はい、こんにちは、酒井です。さあ今回はですね、チャンネル登録者を1年間で5万人まで増やした松沢内閣の松通さんをゲストにお呼びして、いろいろお話を聞いていきたいと思います。今ですね、結構いろんな YouTuber からも注目される存在ということで、まあ、ちょっと今日ちょっといろんなことを聞いていきたいので、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、でちょっとだけね、松沢さんのこと知らない人もいると思うので、ちょっとだけ説明させていただくと、まあ、あの松沢内閣さんはですね、現在27歳ですよね、はい、東京大学を卒業しています、はい。で、まあ、3年間卒業後3年間サラリーマンをしていたんですけど、まあ、去年ですね、2018年4月に退職して、その後3ヶ月か4ヶ月ぐらい結構海外を放浪したんですよね。そうですね、アジアを中心に、はい、で、まあ、それを戻ってきて日本に帰国後の2018年の9月ですよね、1年とちょっと前ぐらい、はい、そうですね、9月末ぐらいですね、ですね、はい、に YouTube をスタートしました。でそしておよそ1年後にはですね、チャンネル登録者5万人を突破して、多くの YouTuber にも注目されて、まあ、コラボ動画なども積極的に、投稿しています。でこの1年間で大きく成長した YouTuber なんですけども、今回の対談ではこの1年間のマッスーさんを語る上で外せない3つの事件、はいはい、について、まあご自身のチャンネルとかツイッターの中でもやってるんですけど、はい、まあ、それを言ってしまうと結局インタビューする意味ないので、はい、裏側ではどんなことを考えてたんだろうっていう、その、なんすかね、今回の動画のテーマは1年間で注目される存在になることのメリット、デメリットですよね。なるほど、なるほど、まあ、本当に YouTuber としてやる覚悟ある、まあ、こんな大変だよとか、こんないいことあるよみたいなところを、まあ、中で1年間の中で増田さんに起きた、まあ、環境の変化とか心の変化、体の変化とか、はい、ちょっといろいろ聞いていきたいなと思うんですけど、はい、まずね、3つあるのは、はい、アムウェイ事件、はい、アムウェイ事件、はい、そして2つ目がですね、はい、N 国党への入党、はい、NHK から国民を守る党への入党、はい、そして、離脱、はい、ですよね、はい、離党ですよね、はい、で3つ目が、これ最近なんですけど、 YouTube 攻略法のノート、まあ、ブログの無料公開、はい、この3つの事件が、でこのあたりは結構 Twitter とか YouTube でも結構、まあ、話題になったというかそうですね、はい、なので、まあ、この3つで結構僕はこの人生というこの1年の変化ポイントがあったんじゃないかなと思うんですけど、まず1つ目、はい、アムウェイ事件、はい、アムウェイのバカを東大卒が完全に論破した話、はい、っていう動画がですね、まあ、ヒットしまして、はい、ね、現在見るとだいたい10ヶ月で150万再生、そうですね、150万、松田さんを語る上ではもう初代表作になってるかなと、はいはい、そこからもう結構もうマルチ叩き YouTuber っていう、そうですね、肩書きかレッテルかみたいな、いろんなものが貼れたんですけど、はい、ここで聞こうと思ったのは、はい、やっぱりなんでこれやろうと思ったのか、これまでってスタートがずっと旅動画をやっぱ 3,4 ヶ月間ずっとやってたんですよ、はい、例えばタイに行ってとか、あのこの国行ってってやった後に、それでやっぱそのなんか自分東大卒っていうのを生かして、まあ、東大っていうのはこうだ、その勉強ってこうだよみたいなことを話したんですけど、急にというか、なんかマルチがアムウェイのことが始まったんですね。そうですね、これはなんでこれやろうと思ったの。まあ、そもそも旅動画、まあ、旅してたんで続けていたんですけど、まあ、その一緒にやっていた友人からですね、はい、お前は昔からこう いろんなことに物申したりとか語るタイプだから、うん、小学生の時のこう親友から言われて、だから物申す系というか、こうべしゃり系の方がいいんじゃないのみたいな。で私の経歴を考えた時に、まあ、一番バズるの東大卒かなと思ったんで、そうですよね、はい、ちょっと武器というか、そうですね、大きいですよね、うん、で東大卒の話を、まあ、その東大の法学部はこうなってますですと なんか勉強法とかの話をしてたんですけれども、まあ、結局私そんなにこう教育にこう従事していた人間ではなかったので。東大は何学部だったんですか。法学部だったんですよ。でまあ、そこで考えた時に、なんかこう社会問題に対して提起したりとか、もうそういったこう論破であるとか、なんかそういった方が自分にもしかしたら合ってるんじゃないかと思いまして、はい、まあ、東大卒でなんかアムウェイみたいなところをかけ算した時にバズったのかなと。実体験ですね。そうですね、まあ、やり取りの LINE とかメッセージを公開してる、はいはい、まあ、あれに関しては本当にこう居酒屋とかで友達に喋ってたことだったんですよね、今まで。飲み会とかで、まあ、会社の先輩とかに前職行ったこんなことあったんですよ、はい、でも鉄板として爆笑受けてたんで先輩というかお前めちゃめちゃ面白いなみたいな、リアルで反応を取れたものっていうのはネットでも受けるんだなっていうのは本当に感じましたね。あ、これいいです。なるほどねこれちなみにこれを機にやっぱりね、周りの反応、やっぱりここで多分注目を集めたんですよ、はい、なんかバズった動画がいて、なんだ増田内閣って、なんかトラさんの格好してるなってあって、うん、これを機に周りの反応が変わってきたと思うんですよ、はい、自分になんか良かったところ悪かったことってあります、なんか感じたこと。はい、まあ、そうですね、本当にこう良かったことといえば増田内閣っていう本当に知名度が上がって、うん、皆さんからこういう動画撮ってるとか、なんかその数ヶ月でこんなに伸ばした YouTuber みたいなことで、まあ、すごく注目されたのは本当にありがたくてですね、まあ、いろんなインタビューをネットニュースで
はい、撮っていただいたりとか取り上げられますよね。そうですね、はい、今こんな動画バズってます。 YouTube のニュースサイトみたいなところに取り上げたりしてるし、はい、なんかその東大卒で無職でなんか YouTube 始めてみたいなところもちょっとキャッチーだったりしたんで、こんなことで稼いでますみたいなところでちょっとお話ししたりとかってことですごく注目を浴びてというのは本当にありがたかったなというところはありますね。逆に悪かったところっていうか、はい、なんかこうなると思ってなかったっていうか、はい、これちょっとこうなるんだなみたいなことあります。まあそのやっぱりアムウェイ YouTuber っていうレッテルがものすごくこう有名になってしまったんで、まあ、そのアムウェイのことはこいつに聞けみたいな感じになってしまったんですよ。僕の彼女がワムウェイに聞けましたらやめてください。でも私は別にアムウェイの内部中枢にいた人間じゃないのでそうそうそう全く外部ですからね一回勧誘を受けただけで、まあ、論破したよっていう話を実体験を話したんですけど、一瞬ですよ人生の中のこのアムウェイとの交差点はなのにもうなんかアムウェイの専門家みたいな坂井さんみたいに動画に関してずっと従事されていて、はい、動画集客チャンネルで、まあ、動画の方なら坂井さんなら分かるんですけど、はい、私一回アムウェイに論破しただけなんでそれなりにアムウェイといえばマスザみたいになっちゃったんでたくさんの人からこういった時どうすればいいですかみたいな、こういったことがあったんですけどどうにかしてくださいって言われても私そんなによく分かってないみたいな。あれはたまたまあのね勧誘を受けた人と、はい、松沢さんとのコントが面白かっただけじゃないですか、はいまあまあ、なるべくこう誠意ある対応で答えようとは思ってるんですけども、ちょっとそこはちょっと大変だったなという感じあります。それはなんか自分の裏の中ではそのなんだろう、あマルチ叩けば再生数上がるってやっぱりあった、ありますね。それは本当間違いないですね。自分の中でやっぱ収益もやっぱり公開してたじゃないですか、はいはい、やっぱりなんだろう、あマルチ美味しいなとはやっぱ思う。そうですね、それはやっぱありますよね。そのやっぱ収益的にも美味しいですし、やっぱ視聴者も望んでるっていうところをやっぱ出したいっていうのは YouTuber としてあるじゃないですか。マルチやって次どんなマルチ叩くんだろうって、うん、あこんな出たなとか、うん、やっぱこう求められてるキャラに対して答えようとしちゃうっていうのは絶対 YouTuber の差がとしてあると思うんですよ、うん、生活の中に変化ってありましたか。その急に注目を浴びて、うん、やっぱりその一本の動画がバンってバズって周りの環境変わった中での生活の変化、はいはい、例えば生活サイクルとか、うん、例えばなんかまあ食事だったりとか人付き合いとか、そこら辺ってどうですか。そうですね、やっぱりそれまでその、まあ、10月から動画を始めて、うん、まあ、全ての遊びとか飲み会を全部断ってたんですよ私は。もう伸びるまでは一切やんないって決めてたんで、1年間は1年間は YouTube にガチで取り組むって決めてたんで、はい、アムウェイでバズって、まあ、様々な YouTuber さん、私が見ていた YouTuber さんとかからもうこうご飯行きませんかみたいな声かけられたりとか、はい、もうあったので、それでまあその、まあ、結構お金的にも余裕ができてきたんで、うん、いろんなところいろんな YouTuber さんとご飯食べたりとかコラボ撮影させていただいたりとか、うん、まあ、そんな形で、まあ、その世界はちょっと広がったのかなというところがありましたね。本当にあの時はストイックにやってたんで、はい、まあ、悪いことばっかじゃなかったっていう。そうですね、やっぱいろんな人との出会いは増えた、はい、ものすごい増えましたね。読みたからアムウェイがなかったらここまでなかった、ないですね。あれがきっかけですよね。まあそうですね、きっかけですね。なんかその影響力をいい意味で使うみたいなところはたまにはやっていきたいなというふうには今も思ってるんですよね。で、まあ、あ松田さん、あこういうことやっていくんだなと思った時に、はい、ちょっと僕らの中でも衝撃が走った事件があって、はい、あの政治家としてというか、そうですね、 N 国党、NHK の国民を守る党への入党を発表して、結構あれは話題になったんですけど、はい、これに関しては僕特には聞くことはないですけど、うん、まあ、何があったのかなっていう、うんうんうん、そのまあ、でもやっぱり自分の適性とかそういったところじゃないですかね。やっぱり社会問題とかを結構扱っていましたんで、まあ、NHK 問題とかも含めてですね、その N 国党に関してはやっぱりいろんなことを改革していくというところで携わってこう貢献できるところあるのかなというふうに思ってですね、そういったところも含めてですね、まあ、すごくいいチャンスを、まあ、あのオファーをいただけたんで入党という形になったんですけども、やっぱりこう自分の適性を考えた時とか、この N 国党が今やってることとかを考えると、そのいろんなところを批判して炎上を起こしてみたいなところが手法があったりとか、まあいろんなやっぱりこれからも政治闘争として戦っていくっていう時に、自分としてはやっぱり それをこうずっとやり続けるっていうのはできないのかなっていうふうに。基本いいやつですからね基本いいやつだから、やっぱりちょっと自分の中でちょっと葛藤というか、はい、うん、ちょっとあこれずっとやっていくのはちょっと大変だなって。そうですね、立花さんも自身も、まあ、確かにマスの適性とかを見るとちょっとそういうのは向いてないのかもしれないねみたいな話を。いいやつだからなそうですね、そういうことを言われて、で、まあ、まあ握り通したという感じです。その多分あれ1ヶ月ぐらい入って出るんですよね、はい、なんかその中での周りの変化とかってありました、うん、まあ、賛否両論って感じですね、うん、まあ、やっぱりこう N 国党のやり方っていうのもこういろんな否定的な方もいらっしゃいますし、それにすごく賛同してる方もいるんで。逆になんか周りの中で反対した人っていました？もう基本的にはあまあまあでも、まあ、基本的にはみんな賛成、まあ、思ってやって反対っていうのはあんまり N 国党っていうより も政治家になることに対して頑張ってみたいな、はい、そうですね、
自分の中ではメンタルに変化ってありますよね。やっぱ1ヶ月間入って、うんうん、その離島1ヶ月間の中で辞めるっていうか、うん、やっぱ1ヶ月間いろいろあったと思うんですよ、1、はい、2ヶ月。その中でもメンタルの変化っていうか、はい、でも、これからこう自分のスタンスを考えた時にやっぱりこう批判とかそういうよりもこう好きなものをかけたりとか、こういろんな、なんでしょうね、明るい話題であるといいますか、うん、なんかこうやっぱり、まあ、負の感情っていう言葉をねこう使ったんですけれども、そうですね、はい、怒りとか憎しみとか煽るような、うん、まあ、言ってしまえばワイドショーとか週刊誌ですよね、まあ、個人的にはやっぱり好きじゃなかったんですよ、そもそも。だからこう自分の活動をこう第三者的に見た時に、まあ、そっち側に寄ってるなみたいな、どちらかといえばそれ YouTube としての今の活動、はい、でその負の感情を煽るような人々をこうこんなことがあったんですみたいな、怒ってくださいみたいな、うん、そういう、そういう系になってるなみたいなとこを思ったんですよね。やっぱだんだん視聴者が喜ぶ方向、喜ぶ方向行きつつも自分のやりたいことがちょっとずつ違ってきて、そうですね、まあ、そこがやっぱり今回の、まあ、N 国党もあれは自分がやりたかったのもあるし、うん、なんか視聴者が喜ぶっていうのもちょっとあって、あ、それもありますね、もちろんね、はい、私のファンでも結構 N 国党にぜひ入党してくださいみたいな、あ、もうそれはちょっとあったんですね。ありますね、ありますね。松田さんこそもう、はい、あ、それはありましたよね、ありました、ありました、うん、そこからの休止宣言ですよね、はい、やっぱりこうね、入党してこう政治家になるみたいな、あの宣言をして皆さんにこう期待を持たせてしまったっていうのもあるんで、まあ、けじめとしてね、やっぱり一回、ね、活動休止して自分を見つめ直した方がいいんじゃないかなというふうには思いましたね。既に復活の予定っていうのはあるんですか？今だって10月の頭か中旬ぐらいに今、はい、まあ、休止宣言をしたじゃないですか。そうですね、はい、で今だいたい11月のこれ末ぐらいに取ってるんだから今1ヶ月半ぐらいだいたい休止してるんですけど、はい、復活の予定っていうのはやっぱあるとか自分の中ではプランは、あ、一本取りまして今編集中でございます。それはもう新生松沢内閣、はい、そうですね、もう完全に多分動画のテイストとしては変わるのかなと。じゃあ12月頃にアップされる、はい、2019年12月頃にアップされる、はい、まあ、動画を見て、まあ、その変化をちょっと見てみたいですね、はい、これ今この1年間、まあ、今休止もあったんですけど1年間やっぱ全力で、まあ、YouTube にフルコミットしてきて、はい、さっきのほら弟のタコスさんと一緒に、はい、もうそれこそちゃんと売れる1年間もやろうって一生懸命やってきたわけじゃないですか、はい、でまあ、5万っていう登録者まで来て、はい、自分が思ったこと、休んでみて思ったこととか、はい、考えたことってあります？そうですね、まあ、休んでみて逆にすごく忙しくなったんですよ、私実は。で仕事の幅がすごく今広がっていて、あ、自分ってこんなに今市場にニーズがあったんだなってびっくりしてます。まあ、自分で分析しててそれは自分の何が求められてると思います。やっぱり今 YouTube というのがどこもすごく注目されている中で、信頼できる YouTuber というか、はい、この人ならこうなんか誠実で真面目でちゃんと YouTube に関してきちんとストイックに取り組んだ上で YouTube 伸ばしてるんだなと言いますか、そんなことでありがたいことに評価をいただいたっていうのはありますね。で、まあ、もう一個事件があって、はい、増田さんがあの無料の YouTube 攻略法っていうノートを出してる、まあ、ノートっていうのはあの、まあ、ブログみたいなもんですよね、はい、っていうのを記事でまとめて、まあ、言語化ですよね、したのを大体3万字のボリューム、そうですね、うん、っていうのを公開して、しかもなんとこれを無料で公開するってことでこれが今、今確認したらですね、大体公開から10日ほどで、まあ、主にツイッターで公開で PR してますよ ね、 はい、YouTube では公開しなくて、まあ、ツイッターでこんなことやってますよっていうのを公開したら、2000いいねで400以上リツイートされて、これなんでこれ書こうと思ったの？そうですね、まあ、2つありまして理由としては、まあ、1つは自分のためっていうのがあるんですよ。あ、その今までというかこう YouTube コンサルの仕事が結構入ってきてたんで、ある程度こう自分のノウハウとか知識を体系化しなきゃいけないなっていうのは常に思ってたんですね。でこう今まではこういろんな YouTube チャンネルを見ながらちょっとスポットでこういろんなところ問題点を指摘していって、うん、こう一つ一つ潰していくみたいなやり方だったんで、はい、一回体系化して自分のこう知識をまとめなきゃいけないなっていうのがあったんで、うん、まあ、ノートを書いて、うん、まとめてみたというのはすごく今自分としても助かってる。この、まあ、ノートっていうプラットフォームっていうのは結構課金ができるんですよね、はい、そうですね、本当はだから書いたブログ売れたりするんですよ、うん、いくらでこの例えば3万字あるけど最初の1000字だけ読ませて残り2万9000字はじゃあいくら払ったら公開しますよみたいなこともできるのが一つ注目があって、結構今ノートっていうのをブログから写ってる人も多いんですけど、普通大体こういう攻略法って3万円とか1万円とかでお金出してで販売してる人もいるんですよ、はい、でしかもほら一回お金払うと追加していくから、最初に例えば1万円で買っちゃって3万円で買っちゃえば後から私が追加していきますよみたいな形で、そこが一つの価値でもあるんですけど、今回無料で公開っていうのはなんで？それがその2つ目の理由になってまして、その、まあ、あの幸福の総量を増やした方が自分結果的に得となると思ってるんですよ、うん、なるほど。だからその
あれを1万円例えば販売しましたって時に、はい、購入した方がいらっしゃって、はい、でそれで終わっちゃうんですよね、関係性っていうのが、まあ、その商品を買った時に基本的に終わっちゃうものですので、はい、なんかその信用という部分においてもあまりたまらないのかなというふうに思っていて、まあ、この社会といいますか、今本当現代って信用さえあればなんとかなってというか、そうなんですね、生きていけるんですよ。だからその私自身そのコネですごく今仕事をいただいているので信用というか人間関係ってものすごく大事だなというふうに思うんですよね。その中でこう重量課金というかお金を払った人だけが見れるというよりは、もう全部自分のノウハウ公開しちゃって、もうみんな YouTuber、ね、これ見てもうノウハウ取得しちゃいなよみたいなギブしちゃうと言いますか、それでまあその信用をたくさん貯めた上で、その中で100人から1人ぐらいが私に仕事振ってぐらいでペイできるんじゃないのみたいなところを思っちゃうんですよね、はい。まあ、ちょっともう最後の方になるもうか結構ガッチリ喋った、ほぼノーカットでいくんですけど、これこの1年振り返っての、はい、もう感想ですよね、はい、本当にこの1年間で自分のもう持ってもみない地点に到達してしまって、いろんな人脈とかも含めて、はあ、いろんな世界も見えてるんで、1年でどれぐらいか、もう180度変わりました。180度、本当に変わりましたね。180度ですね。想像してなかった。なかったです全く。はい、だから本当に YouTube って夢あるなっていうふうには感じますね。うん、じゃ最後にですね、はい、これから、まあ、これ見てる方、駆け出しの YouTuber とか、まあ、これから増田さんみたいにこうガンって伸ばしたいなっていう方いると思うんですけど、その中のアドバイス。技術的な面はもうノート見てもらえばいいと思うけど、メンタルとか人付き合いっていうなんかそういうところですよね。なんかね、自分がこの1年やってきてなんかありますか？やっぱり YouTube っていうのは非常に厳しい環境だと思うんですよね。もう本当に競争社会で、今まで実力がどっかでこう発揮された人でも失敗したりとか、すごく非常に厳しい環境ではあると思うんですけれども、その中でこう自分が勝ちたいというふうに、それでも勝ちたいというふうに思うのであれば、全てを捨てて YouTube に取り組む覚悟はあるのかっていうふうにいつも思ってますね。凡人が本当に成功しようと思うのであれば全部捨てる必要があって、それをする覚悟があるのかっていうふうにちょっと思いますし、はい、それができた方のみがやっぱり成長して輝ける社会なんじゃないかなっていうふうに感じますね。それを乗り越えていけるものだけが YouTuber として、はい、それはまあお金を犠牲にしたり、まあ、はい、ね、例えばお金たくさんかけて動画作れもいいし、時間をねやっても、じゃあ人付き合いっていうのを策というか、はい、っていうのもありますけどね、はい、うん、そういったところで、はい、非常に厳しいことにはなるんですけれども、そうですね、頑張ってください。いやでもそれぐらいの心構えじゃないと、はい、ダメかなとは思いますね、はい、というわけで今回はですね、1年間で登録者を5万人まで増やした増田内閣のマッスーさんこと、増澤祐介さん、はいはい、をゲストにお呼びして、まあ、注目を集める YouTuber の光と闇っていう、ね、はい、まあ、実はこんなに大変だよとか、ここまでやってるというのをちょっとお伺いしていきました。でですね、ちょっと告知なんですけど、2月15日、2020年2月15日、大阪で1時から、はい、増田さんと実はコラボセミナーをします。でテーマは、まあ、YouTuber に向けてとか、これから YouTube を始める人に向けてのセミナーなんですけど、まだ内容全然決まってません。そうですね。はい、これから本当に何しようかって打ち合わせ、せっかく僕ら2人が、年齢もね、39歳と27歳で違うし、僕は3年か4年ぐらいかけてじっくり伸ばしてきたりするし、増田さん自体もこういう、まあ、1年間でギュッと伸ばして、さらにノートを公開して今コンサルっていう道も入ってきてるので、本当に立場が違うし考え方も違うんですよ。やっぱ年齢もね、一回り違うし、はい、まあ、テレビ業界にいらっしゃったっていうのもありますね。そういうところもあるので、またなんかそれぞれ違ったところからのお話ができればなと思っております。だから、はい、まあ告知の方はまだ説明欄見ても多分ないと思うんですよね。でもしこれを見た時が1月とかの方だったら、ここにもしかしたら告知のアドがあるかもしれませんし、確実に僕の LINE アットに登録してもらえればやります、はい、というわけで2月15日の13時から大阪で2、3時間、そうですね、結構長尺で、はいはい、その後に懇親会もあるので、そうですよね、この2人が揃うことはないし、ね、かなりもう夜までね、がっちりと皆さんとお話したいなというふうに思います。あるので、ちょっとね、会いたいなとかあればという方があればね、ぜひね、その時間今のうち開けといて、はい、ね、告知を待ってもらえればなと思います。というわけで今回はですね、増田内閣のマッスーさんにバズった YouTuber の光と闇について伺いました。それではまた次の動画でお会いしましょう。ハバナイスムービー。